皆さん、こんにちは。ヒロッキー5です。2つのデイリーレースを、ダイジェストでお届けします。まず、1つ目は、GR4 シリーズのレースです。ウプ主さんは、このクラスが大好き。フェラーリの458で出場です。15番手スタート。ビリケツスタートですね。とりあえず、前を追いかけるだけです。4ラップだけの戦いです。さて、どんなドラマが待っているのでしょうか。スタートしました。よし、行くぞー。早速、第2コーナーで接触です。ウプ主さんは、14番手となりました。その後すぐです。カートレーサー選手が、失速しています。いい感じにブロックされて、アウト側へ、クロスラインで、立ち上がります。加速で、前に出れるのか、勝負です。サイドバイサイド。ここで、インに飛び込めそうだが、カートレーサー選手も、引きません。接触。13番手となりました。2ラップ目に、入ります。第1コーナーで、カートレーサー選手からの、逆襲に遭います。さらに、後ろからも来てしまった。うわぁ、ペナルティのプレゼントだ。黄色のイーグルススタディ選手にも、行かれました。うえぇ、ペナルティ増えた。間もなく、低速コーナーです。ウプ主さんは、次のラップで、ペナルティ消化となるのかな。モエアス選手と、グランダム君選手が、コースアウトしていました。ウプ主さんは、13番手です。おっと、ペナルティが消えたぜー。これで、イーグルススタディ選手を、オーバーテイクしやすくなったー。いい具合に、追いかけ回せる。イーグルススタディ選手が、ミスったー。12番手まで、来ました。3ラップ目です。誰かがリタイアしたので、11番手に繰り上がりましたね。あの低速コーナーです。バーム選手が、飛び出してました。これで、10番手です。この順位をフィニッシュまで、維持したいです。カートレーサー選手には、なかなか近づけない。ファイナルラップです。薄緑の車を、追いかけて、追いかけて、いますが、あっちの方が少しだけ、速い。あの低速コーナーです。前の集団に、入れると楽しそうですね。最後の最後なので、頑張ってみますが、縁石で跳ねたー。フィニッシュ付近が、混雑していますが、大したことなさそうですね。ビリスタートでしたが、10番手フィニッシュできて、いい感じです。では、次のレースです。今度、参戦するのは、GR3 シリーズです。マウントパノラマを、9ラップします。ウプ主さんは、コルベットで出場。6番手からスタート。3列目です。国鉄特急イロフーリバリーに身を包んでいます。上位勢は、GTR が多いですね。間もなく、スタートです。長いバトルの始まりです。早速の第1コーナーです。アルテッサ選手が、はみ出していたので、5番手です。車間が近いですが、しばらく抜けなさそうですね。デイタイレット選手が、止まれなかった早くも、2台抜けました。まだまだ、レースは、始まったばかり。セブン選手に、詰まっちゃった目の前で接触。避けれません。ペナルティ。1秒出ました。ケダーローチ選手には、4秒ペナルティ。バックストレートの手前です。ケダーローチ選手が、壁に擦り、失速しているうちに、追い越します。ウプ主さんも、間もなく、ペナルティ消化です。ぬおー、ケダーローチ選手が、ぶち抜いていったー。みるみるうちに、遠くに、消えていくー。2ラップ目です。
ケダーローチ選手に、追いつきました。ちょっとブロックが、きつい。ちょっと、空間が空いた。ねじ込みます。おお、いけない?痛いよおお。おお、ケダーローチ選手に、ペナルティだー。後ろからのセブン選手に、気をつけないと、やばい。バックストレートの手前です。ああ、ケダーローチ選手が、刺さってたー。とりあえず、2番手です。3ラップ目のダウンヒル区間です。セブン選手が、1秒以内です。コルベットには、苦手なコーナー区間だと思います。直線に、入りました。ここで、余裕が生まれれば、いいんですがね。4ラップ目です。セブン選手が、ウプ主さんの2番手を狙っています。ああ、セブン選手が、壁に吸い込まれて失速したあー。ちょっと、気が楽になりました。5ラップ目です。ウプ主さんの後ろ、3番手がアルテッサ選手になりました。1ラップ目でのコースアウトを思わせない、速い追い上げです。怖いくらいです。7ラップ目です。とうとう、アルテッサ選手が、背後に来ました。あと2ラップ。守りきるのは、相当な精神力が必要です。死刑です。うわぁ、スパッと行かれたぁ。いや、抜き返す。追い詰められましたね。持ちこたえろぉ。8ラップ目です。アルテッサ選手が、爆速で、近づいてきました。ブレーキが深いですね。スペースがあるので、アクセルを踏みます。なんかもう、アルテッサ選手の、手の中で転がされているように感じます。なんとか、2番手を維持。8ラップ目のダウンヒル区間です。アルテッサ選手が、煽ってきてます。約 0.3 秒もありません。これだと、バックストレート区間が、きついですね。このコーナーの脱出で、ウプ主さんは、遅いのかもしれません。アルテッサ選手と比べて。さて、間もなく、順位が、変わります。サイドバイサイドです。ここで、ウプ主さんは、3番手に落ちました。試験を、過ぎました。ブレーキで突っ込みます。まだ、離れないように行きます。インに飛び込めー。ああ、封じられたー。まだまだ、諦めません。タイヤが減っていますが、ギリギリのブレーキをします。うおー、アルテッサ選手が、もっと奥で、ブレーキしたー。もう、疲れました。フィニッシュです。3番手でした。レース開始、直後、上位から脱落したかに思えた、アルテッサ選手との、バトル。これには、神経を使いました。諦めずに、ついていこうとしましたが、難しかったです。ただ、3番手フィニッシュという、上位でレースを、終わることができてよかったです。ご視聴ありがとうございました。